俺たちが想定以上に切れなくてちょっと怒ってるくね、絶対。ね。全然いい。そんなガチでやってるわけじゃなかったからね。なんなんでしょう、飽きてたもん。うん、飽きてた。結構飽きてたかも。ダイヤ取るぐらいまででよかった。うん。ネタうろつくのちょっと疲れるからね。縦型にしたら来んのかな、フォトナ。でもその子来るんじゃね？でも音楽は縦できてないからな。えななんでだろうね。